皆さんこんにちは、マオです。突然ですが、皆さんブルーカーボンって言葉聞いたことないですか？私はね、ブルーカーボンって言葉最初に聞いたの多分2年前とかだったんですよね。でその時に、ブルーカーボンなんだろうなって、ちょっと調べて、それ以降あんまりブルーカーボンについて触れてなかったんですよ。ただ最近またね、ブルーカーボンっていう言葉を目にするようになってきて、なんとなくこう頭の片隅にはあったんですよ。ちょうどその時こんなコメントをいただいちゃいました。いつも動画楽しく拝見しています。質問です。ブルーカーボンという言葉を耳にすることがありますが、サンゴはそのブルーカーボンと関係ありますか？カズさん、ありがとうございます。これはもうブルーカーボンについて調べて動画にするしかないでしょ。ということで今日はブルーカーボンっていうのはそもそも何なのか、ブルーカーボンとサンゴの関係についてお話をしていきたいと思います。それでは本日の動画も行ってみよう。ブルーカーボンっていうのは海洋生物によって吸収されたり貯蔵されたりする炭素のことを言います。大気中には二酸化炭素がありますよね。大気中の二酸化炭素は光合成などを介して生き物の体の中に吸収され、生育に利用されます。生物によって吸収された二酸化炭素は生物の体の中で様々な炭素に形を変え、栄養になったり糞になったりしているんです。陸上の生物によって吸収され利用される炭素がグリーンカーボン、そして海の生き物によって吸収され利用される炭素がブルーカーボンです。ブルーカーボンという言葉自体は2009年に定義され、そこから注目され始めたんですが、まずはね、なぜブルーカーボンが注目され始めたのかということからね、説明をしていきます。地球温暖化って、代表的なね、環境問題じゃないですか。おそらくね、もう私がね、物心ついた頃からね、一生言われ続けてるんじゃないかなって思うんですけど、大気中に二酸化炭素が増えることで地球全体の温度が上がり、これが地球温暖化と呼ばれている現象です。一般的に物体は温度が高いければ高いほどたくさんのエネルギーを赤外線として放出しているんですよ。で、これは地球も同じです。地球は太陽の光で温められた地表の熱を赤外線として放出しています。が、二酸化炭素には赤外線を吸収する性質があって、大気中に二酸化炭素が増えると地球が放出しようとした赤外線を吸収してエネルギーが閉じ込められることで地球が温められてしまうんです。地球温暖化に対処する動きとして、まずは人間活動によって放出されている二酸化炭素の量を減らしていこうっていう動きがありますよね。例えば走行時に二酸化炭素を出さない電気自動車が普及してきたり、省エネっていう言葉が普及したのも、電気を作る過程で排出される二酸化炭素の量を減らすためですよね。そして排出する二酸化炭素の量を減らしていこうというだけではなく、地球の自然が本来持っている二酸化炭素を吸収する仕組みが注目され、そこで生まれた言葉がグリーンカーボンやブルーカーボンなんです。陸上や海中の生物による生命活動によって大気中の二酸化炭素が吸収される仕組みこそ、地球の自然が本来持っている二酸化炭素を吸収する仕組みなんです。大気中の二酸化炭素は生物の体に入ったり土壌に混ざったりして、様々な、形に姿を変えて生態系を循環しています。車とか電気を作る過程など様々な人間活動から大気中に二酸化炭素が排出されています。大気中へ排出された二酸化炭素の一部は陸上の植物によって吸収され、光合成によって植物が成長するためのエネルギーに変換され酸素として放出されます。光合成では二酸化炭素と水が使われて、デンプンという糖と酸素が作り出されています。作られた糖は栄養として植物自身の成長に利用されます。今度草食動物が植物を食べると、植物の光合成によって吸収された二酸化炭素は形を変えて動物の体内に取り込まれます。形を変えて動物に取り込まれた二酸化炭素は糞として排出されたり、呼吸によって二酸化炭素となり、また大気中に放出されます。糞は土壌の中のバクテリアに分解されるんですが、バクテリアは酸素を使って動物の糞などを分解し、そこから二酸化炭素と水を作っているんです。こうして動物の呼吸やバクテリアの分解によって放出された二酸化炭素がまた植物に吸収されてと、二酸化炭素は陸上の生態系の中で循環しているんです。二酸化炭素を吸収している生態系といえば、皆さん何を思い浮かべますか？
今皆さんの頭の中にあるのは森林とかね、アマゾンなんじゃないかなと思います。それもね、もちろん正解なんですが、大気中の二酸化炭素は何も陸上の植物のみに利用されているわけではなく、むしろ陸上よりも海の方がより多くの二酸化炭素を吸収していることが分かっているんです。大気中に放出されている二酸化炭素全体の排出量のうち、陸上の植物によって吸収されているのは約 12%、 そして海洋の生物によって吸収されているのは約 30% なんだそうです。海洋でどのように二酸化炭素が循環しているのか見ていきましょう。二酸化炭素って水に溶けやすい性質があって、なんと海中に溶けている二酸化炭素の量は大気中の二酸化炭素の50倍だと言われているんです。海中に溶けた二酸化炭素は2つのねパターンで海の中の生態系に吸収されます。1つ目のパターン、それは海にいる植物の光合成経由海洋生態系域です。このパターンは、まあ、陸上での、ね、二酸化炭素の循環と似ています。海にいる植物によって吸収された二酸化炭素は光合成を介して植物自身の成長に使うエネルギーとして消費され、動物に食べられることで動物体内にも移動します。また植物も呼吸をするため、吸収された二酸化炭素の一部はまた二酸化炭素となって海面から大気中へ排出もされています。また陸上の植物と同じように海中の植物も枯れて海底に沈んでいきますが、ここに海洋が重要な炭素の貯蔵庫だと言われている秘密がもう一つ隠されているんです。枯れて海底に沈んだ植物は陸上の植物同様、海底の泥の中でバクテリアによって分解されます。陸上の場合、バクテリアが分解するときに使う酸素がたくさんあるので、まあ、枯れたね植物などはすぐに二酸化炭素と水にね分解されていきます。対して海の場合、陸上のようにたくさん酸素ってありませんよね。そのためバクテリアが枯死した植物を分解し始めると、まあ、すぐにね酸素がなくなってしまうんです。酸素がなくなるとバクテリアの分解が抑制されるため、場合によっては数千年という長い時間にわたってブルーカーボンは海底に貯蔵されることがあるんです。つまり海洋では常に大気中から海中へ二酸化炭素が溶けて生命の生命活動に利用されている一方、海底では長い時間をかけてゆっくりとバクテリアによって分解が行われているため、海洋には大量の二酸化炭素が長期にわたって貯蔵されているというわけなんです。そして次、パターン2つ目、それはサンゴや貝などの動物系ゆ地形行きです。海中に溶けた二酸化炭素は炭酸イオンと重炭酸イオンに形を変えます。サンゴや貝などは海中に溶けているカルシウムイオンと重炭酸イオンを使って自身の骨格や殻を作っているんです。一度サンゴや貝の骨格や殻になった二酸化炭素は、サンゴや貝自身が死んだ後もサンゴ礁の一部となって海の中に長い間残っていきます。このように大気中の二酸化炭素は陸上の植物だけではなく海の生物によって吸収され利用されているんです。では今日のねメインのお話、サンゴ礁はブルーカーボン生態系なのかどうかについて。実は現在のところブルーカーボン生態系の中にサンゴ礁って含まれていないんですよ。代表的なブルーカーボン生態系として知られているのはマングローブ、塩生湿地、海草や海藻が作る藻場などなんです。先ほど海中に溶けた二酸化炭素は形を変えてサンゴや貝の骨格や殻作りに利用されているというお話をしました。サンゴや貝が炭酸カルシウムの骨格や殻を作ることをね石灰化と言い、一般的に石灰化を行う過程ではね二酸化炭素が排出されてもいるんですよ。そのためサンゴや貝が行う石灰化のみでは大気中の二酸化炭素を吸収しているとは言えないんです。またサンゴは動物なので呼吸もしていて二酸化炭素をねそこで放出もしています。サンゴ体内に共生している褐虫藻が光合成によって吸収した二酸化炭素量が呼吸や石灰化で排出される二酸化炭素量よりも多い場合に、サンゴも大気中の二酸化炭素を吸収し体の中に骨格として貯蔵していると言えます。これまでサンゴが光合成によって吸収している二酸化炭素量はサンゴがね排出している二酸化炭素量とほぼ同じくらいであると考えられてきました。
が、サンゴ礁や水槽内で実際にどのくらいに二酸化炭素が吸収されているのか、排出されているのかを実測した調査や実験では、サンゴの、ね、二酸化炭素の吸収量が排出量を上回っていたという結果も、まあ、近年、ね、得られているそうです。まあ、そのためサンゴ礁はこうブルーカーボン生態系として機能する可能性があると考えられているのが現状です。はい、じゃあね、まあ、カズさんからいただいたサンゴとブルーカーボンが関係あるのかどうかについてお答えすると、答えはイエスです。まあ、なぜかっていうと、ブルーカーボンっていうのは大気中にある二酸化炭素を含め生物が体の中に吸収したり溜めたりする炭素のことを指します。サンゴは体内に共生している褐虫藻が行う光合成を介して大気中の二酸化炭素をまず吸収していますよね。それだけじゃなくて、石灰化を通して形を変えた二酸化炭素を体の中に吸収し、骨格として体の中に貯蔵もしているからです。ただし、マングローブ、海藻藻場とかブルーカーボン生態系って言われているものに比べると、サンゴっていうのは吸収している二酸化炭素量と排出している二酸化炭素量に大きな違いがあるかどうかっていうのは、まあ、議論の真っ只中なんですよね。なのでサンゴが大気中の二酸化炭素の吸収源であるかどうかについてはまだね、答えが出ていないっていう状態です。こんな感じでやっぱ結構ね、自然現象って分かっていないことってたくさんあるんですよ。それがね、研究をしていて面白いところでもあるんです。今後もね、引き続きいただいた質問やリクエストに関しては全力でね、調べて今分かっている現状でお答えをしていきたいと思いますので、これからもね、何か分からないこと、気になったこと、教えてほしいことなどあればね、気軽にコメント欄で、リクエストしてください。最後にカズさん、この度はご質問いただきありがとうございました。今日の動画が面白かったらグッドボタン、そしてチャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。